ライティという名前のライティングシステムになります。天井にですね、ロボティックライトという首振りと明るさが制御可能なライト群がついてまして、そちらの制御ができるインターフェースになっています。まさにフォトショップみたいなソフトで塗るだけで明るくしたい場所、暗くしたい場所っていうのを指定できるという。このシステムは液晶ペンタブレットを用いて部屋全体の明るさを細かく制御できます。液晶画面には天井カメラで撮った部屋の全景がリアルタイムに映し出されており、その映像に対して直接ブラシツールで白く塗っていくことでその部分を明るくすることができ、黒く塗ると暗くすることができます。このような直感的なインターフェースにより複雑な照明の制御を誰でも簡単に行うことが可能です。だいたい明るくするのは簡単なんですが、暗い場所と明るい場所っていうのを両立させるのはやっぱ人間で考えるのは難しいんですけれども、コンピューターがそこを頑張って計算してくれて、人間はこう塗るだけでそこが簡単に結果を得られるというのが一番特徴的な部分です。12分の1スケールのこのプロトタイプではジンバル構造により二軸に駆動する照明が12個取り付けられており、ユーザーが要求した明るさの分布になるよう各照明が最適に制御されます。その際 GPU を用いた並列処理によって最適化計算が高速に行われるため、結果を直ちに反映させることが可能になっています。今後はですね、今現行でミニチュアスケールでちょっと実験環境を組んでますので、実際の住宅環境にこれをインストールするということを、考えております。もちろん大きいホールであったり舞台照明といったものも考えられますが、一般的な住宅においてもこういったシステムは将来的には使うことができるだろうというふうに私たちは考えています。